平野、または平地とは、山地に対して、低く平らな広い地形のことを指す、地理用語である。平野は一般に標高が大きく変化しない。平野は谷底に沿った地域や山の周辺の壇上の地域に見られる。海岸平野として見られる場合もある。山の中の平らなところは、平野とは呼ばず、盆地、あるいは高原という、平原を含めた平野は、 地球上の主要な地形の一つである。すべての国に存在し、世界の陸域の1、3以上を占める。溶岩流や河川、故障、氷河、風による堆積、丘陵や山地からの侵食によって形成される。一般に草原、ステップ、サバナ、ツンドラなどの生物群系に覆われる。砂漠や熱帯雨林が平野に生成される場合もある。 平野は土壌が深く発達し肥沃であり、平坦なので農業生産における機械化が容易であることや、牧畜に必要な良質の牧草が草原を通して供給されることから農地としても利用されやすい。生因などにより以下のように分けられる。日本の衛星画像日本の平野のほとんどが中石平野である。若干海岸平野があるものの、それとて、 河川の影響が解無というわけではない。以下、各地方の代表的な平野を挙げる。括弧内は平野内の河川と都府県。ありがとうございます。